俳句というのは17音節で世界で一番短い文学なんですけれども、でもその言葉と言葉の間、余白がありまして、実はその余白のところに作者の感動とか思想というのが詰まっているんですね。ですから物に思いとか思想とか感動を託して、そしてその余白の方にむしろ作者の思いというのは語らせる、それが俳句なんです。四季折々の自然が皆入っておりまして、まあ、海に見る人もあるだろうし、池と見る人、石を島と見る人もあるだろうしね、それからこういう大きな木が生えているのを森と見る人があるだろうし、また葉が落ちておるの見て、あ、人生ってこういうふうに変わっていくんだなと思うかもわかりませんね。